みんな自分偽ってるかい、嘘のパン告白覧会。みんな自分偽ってるかい、痛みを飼いならしてシャー。嫌いだけど好き、まずくても美味しい、着ぐるみを着てハグしてあげる。泣かせないように、怒らせないように、ちょうどよく君と遊びたいのだ。猫かぶりな、猫かぶりな、ちょっと臆病な君が好き。猫かぶりな、猫かぶりな、取り繕ってる僕が好き。弱さを知ってる君が好きだよ。